it a shake on the place. It a shake up the place. It a shake, it a shake, it a shake. Work for the beer. 皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。エースのシャックです。皆さん元気だといいな。今日ですね、イマセイっていう歌手のナイトダンサーっていうナイトダンスっていう曲のリアクション作ってみたいです。イマセイのことを全然聞いたことない。そしてYouTube のエクスプローのページ探してなんか面白そうと思ってリアクション作りたかった。はい、全然いませんのことないで、なんかみんないませファンだったらいませのおすすめ教えてください。ただ、一緒に見ましょうね。お願いします。ちょっと、オーバードースみたいな、オーバードースっていう曲、なんか最近の、有名な曲、オーバードース、ちょっとみたいですよね。なんかそのメロディーが。なんかめっちゃ元気なメロディーですよね。すごいけど、いいなぁ。この部屋は、なんか小さな部屋ですけど、なんかlike the way he made it すごいじゃん。なんか曲のことじゃなくて、なんか、歌手の部屋、私の部屋みたいでね。いいなぁ、声が。これ聞きやすいよ。マジで聞きやすい。ちょっと、元気の、なんか、元気の音ですけど、オーバードース曲、オーバードースの歌手ですか？声がちょっと、なんか、オーバードース歌手ような、聞きやすくて、なんかいいな、音。その声が。意味もいいよ。ラブラブ意味大好きじゃん。マジで大好き。ラブラブ意味は最高じゃん。今彼女いるね。マジでなんかポエチーみたいですね。俺、文学、勉強したた。だから、なんか大学に勉強してた。だから、なんか、いいな意味、曲が興味あります。バン、バン、バン。ちょっと、仕事行ってる時、仕事行ってる間、なんか時々、なんか日本の曲、来て、なんか意味、注意できる。でも、なんか今、リアクションするだから、リアクションするので、おい、ダンスだけいいな。Go。そう、リアクションするなので、リアクションするので、なんか、ちゃんと、見えないと、ちゃんと見てることがダメですね。なんかみんな、俺のリアクションを、だいね、すごいじゃん。すごい。ライブある？ライブ見たい。まるでその曲が、なんかまるでなんかクラブに友達と遊んでるの気持ちあるね。すごいな気持ち。マジですごいな気持ち。めっちゃなんか
深いものの曲と思います。で、声が聞きやすくて、動画も面白かったと思います。なんか、彼女とか、そのストーリー、ストーリーあって、彼女も、なんかダンス、いいなダンス、してた。だから、マジで面白かったと思います。でも皆さん何と思いますか？ありますおすすめありますか？あ、おすすめあったら、教えてください。コメント欄で。興味あるよ。いますの興味ある。今回は初めて、いますの曲、だから、知りたいです。もっと知りたいです。でもさ、みんな、コメント欄で、みんなの考えことを教えて、ライクバトン押して、チャンネル登録しながら、なんで、登録した方がいい。だから、俺はエースのシャックです。君はプレイズです。見てありがとう。じゃあ。